학생 여러분, 안녕하세요. 매월 둘째 주 이 시간은 스크럽으로 인터내셔널 클래스입니다. 세븐틴 로커스, 세븐틴 디노입니다. 生徒の皆さん、こんばんは。毎月2週目のこの時間はスクローブロックのインターナショナルクラスです。セブンティンロックス、セブンティンのディノです。今日がインターナショナルクラス9個前のラスト授業です。それでは出席を取っていきます。鳥取県ラジオネームエンニュ、千葉県ラジオネームあゆみの湯、福岡県ラジオネームノア、大阪府ラジオネームユキピチャリン、高知県ラジオネーム教師は、兵庫県ラジオネームおたまざくし愛。はい、全員出席。今日はたくさんの生徒が出席してくれてますね。最後などでいつもよりも多くの名前を呼びました。そして生徒の皆さん、セブンティンロックス掲示板にたくさんの書き込みありがとうございます。Attention everyone. 17 locks. Starring 17. 정말 오늘은 어떤 메시지로 또 여러분들과 대화를 나눌지 너무 기대가 되고, 참 오늘 수업은 좀 아쉽기도 하고 그런 수업이 될 것 같긴 하지만 한번 재밌게 한번 진행을 해보자고요. 今日はどんなメッセージで皆さんとコミュニケーションが取れるのか期待しています。今日の授業は少し名残惜しい授業になるかなと思いますが、楽しくやってみたいと思います。インターナショナルクラスラスト授業は生徒の皆さんから届いたメッセージを時間の限り聞いていきます。早速聞いていきましょう。埼玉県16歳ラジオネームピクホリです。こんばんは。ディノ先生、毎月ワクワクする授業をしてくれてありがとうございました。ありがとうございました。私はディノ先生が毎月、生徒の皆さんこんばんは、毎月2週目のこの時間はというのをいつも楽しみにして聞いていました。ディノ先生のラジオを聞いているときはいつもより一層と距離が近くなった気がしてとっても嬉しかったです。また生徒さんのお話に真剣に向き合い、自分の言葉で答えてくれて、時には面白おかしく他のセブンティーン先生の裏話をしてくれたり、授業を通してディノ先生、そしてセブンティーン先生の魅力にたくさん気づくことができました。休校となってしまうのは悲しいですが、またいつかディノ先生の生徒の皆さんこんばんは、毎月2週目のこの時間はを聞けるのを楽しみにしています。우리 피크오리짱. 그쵸. 근데 그래도 제 이야기가 뭔가 즐겁고 인상적이었다고 해주니까 저도 디노 센세로서 기분이 매우 좋습니다. そうですね。僕のお話が楽しくて印象的だったと言ってくれて、ディノ先生として気分がとてもいいです。그동안 この間生徒の皆さんこんばんは毎月2週目の는 저는 정말 콘서트에서도 한번 했잖아요. 生徒の皆さんこんばんは毎月2週目のはコンサートでもしましたし、 그만큼 저에게도 입에 너무 습관처럼 남아있는 문장이고 여러분들께 이렇게 인사를 늘 할 수 있음에 감사함을 많이 가지고 했던 것 같습니다. それぐらい僕も習慣になっている皆さんへの挨拶ができるのがとても感謝していましたし、 다음에 또 기회가 되면은 다시 올게요. 次回またそうした機会があればまた戻ってきたいと思います。ありがとうございます。続いてのメッセージお願いします。埼玉県16歳ラジオネームミーカです。こんばんは。私が一番印象的だった授業はティーン相談室でディノ先生が友達ともっと気軽にお話しできるようになるにはどうしたらいいですかという相談へのアドバイスです。ディノ先生は会話は相手と自分との分け合う時間、お互いがお互いに興味を持つ、そうすればポジティブに会話できると教えてくれました。いつも不安を持ちながら会話をしていた私ですが、この授業を受けてから友達と会話するときには相手のことを知るための時間なんだと少しでもポジティブな会話ができるように意識しています。ディノ先生のおかげで少し不安が少なくなった気がします。ありがとうございました。ありがとうございます。
맞아요, 맞아요, 맞아요. 아, 얘기했던 게 기억이 나는데, そうですそうです覚えてます。 그쵸. 처음 보는 친구와 무슨 얘기를 할지 얼마나 어렵겠어요. 저도 어렵고. 근데 정말 初めて会う友達とどんな話をすればいいのか本当に難しいですよね。 제 이야기가 좀 불안을 좀 줄어들게 했다는 게 저도 더 기분이 좋네요. 僕の話が不安を少なくしたということで僕も気分がいいですね。 이게 정말 떨리는 시간이었을 텐데 상대방을 알아가는 시간이라는 게 맞는 것 같아요. 네, 그러지 않으면은 사실 무슨 얘기부터 꺼낼지도 막막하고 저조차도 그럴 것 같은데, 네, 그 사람에 대해서 좀 더 관심을 가져주고 그렇다면 本当に緊張する時間だったと思うし、相手を知っていくという時間は正しいんではないかなと思います。どんな話から始めればいいのかというのもわからないし、でも相手にもっと関心を持って興味を持ってそういうふうに接すれば 우리 미익가짱도 좀 편해지지 않을까라는 생각이 듭니다. 앞으로도 친구 관계를 응원할게요. ミーカちゃんももっと楽にできるんではないかなと思います。これからも友達との関係を応援しています。 続いてのメッセージお願いします。秋田県19歳、ラジオネームいちゃんはオンリーワンです。こんばんは。ディノ先生こんばんは。最後の授業とても寂しいです。私はディノ先生に感謝していることがあります。一つ目はスクールオブロックを通してラジオを聞くようになったことです。ディノ先生の日本語はとても聞き心地が良く、毎月の楽しみでした。今ではいろいろなジャンルのラジオを聞きながら勉強をしたり作業をすることがルーティンになっています。二つ目は韓国語の勉強を始めたことです。ディノ先生が日本語を覚えて、こうして私たちとコミュニケーションをとってくれるように、私も韓国語でお話ししてみたいと思ったからです。いつかディノ先生に韓国語でお話ができるように、これからも勉強頑張ります。ディノ先生がスクールオブロックの先生になってから1年3ヶ月、毎月の癒しといつでもまっすぐな言葉をお話ししてくれて、本当にありがとうございました。本当にありがとうございました。네, 그쵸. 저도 매 달마다 이런 얘기를 많이 듣고 뭔가 학생 여러분들의 고민과 여러 게임을 할 수 있어서 너무너무 즐거웠던 시간이었고 そうですね。僕も毎月こうした話を聞いて生徒の皆さんの悩みや授業ができてとても楽しかったですし 그리고 정말 일본어로 대화할 수 있는 시간이 더 좋았던 것 같아요. 네. 本当に日本語でコミュニケーションを取れる時間も良かったなと思います。 제가 한다고 하면서도 많이 어렵고 상황적으로도 좀 복잡해서 못하긴 했지만 그래도 이런 기회를 통해서 우리 학생 여러분들과 일본어로 대화할 수 있어서 저도 매우 즐거웠던 것 같습니다. 勉強すると言いながらも時間がなかったりして難しかったりしたんですが、こういう機会を通して生徒の皆さんと日本語でお話がすることができてとても良かったです。 한국 공부 파이팅 하시길 바라며 우리 같이 한국어 일본어 공부 힘내보자고요. 韓国語も一生懸命ファイティンしてほしいし、お互い韓国語日本語力を出して頑張っていきましょう。ありがとうございます。次が最後のメッセージです。神奈川県19歳、ラジオネームアジュナイスです。アジュナイス、こんばんは。休校になってしまうと聞いてすごく寂しいです。私はセブンティーンロックスでは毎回いろいろな相談に対して深い言葉選びで返してくれるディノ先生の大人っぽい雰囲気が夜の放送にぴったりでとても癒されていました。その中でも私が好きなのが最後のバイバイと言ってくれるところです。終わってしまう寂しさもありますが、この言葉の可愛さも毎回楽しみでした。またいつかディノ先生がじっくりとおしゃべりしてくれる機会があると嬉しいです。本当にありがとうございます。그쵸. 근데 저도 휴강 간다는 게 좀 僕も休校は 많이 아쉽기도 하고 本当に惜しいんですが 그 바이바이라는 인사를 그쵸 제가 늘 약간 마이스킨 이시메노처럼 이제 바이바이를 늘 같은 톤으로 했던 것 같아요. 근데 그걸 또 좋게 봐주시니까 감사하네요. バイバイという挨拶も毎月2週目のと同じトーンで今までやってきました。よく思ってくれて嬉しいです。 이러니까 저도 이렇게 라디오를 오랫동안 한 건 처음이거든요.
근데 또 이런 게 또 묘미인 것 같네요. 고마워요.考えてみたら僕もラジオをこんなに長い期間やったのは初めてなんです。こういったお便りが醍醐味だなと思います。そろそろインターナショナルクラス授業の終了時間です。最後は生徒の皆さんに向けて黒板にかけたいと思います。黒板に書いたのは보고 싶을 거예요. 학생 여러분 건강하게 지내요. 愛してますです。会いたくなると思います。生徒の皆さん、健康に気をつけていてね。 네, 정말 보고 싶은 마음에 썼고요. 여러분들이 그동안 준 사랑들이 많이 그리울 것 같아서 보고 싶을 거예요 라고 적었고, 그리고 무엇보다 건강이 최고이기 때문에 皆さんに会いたいという気持ちもあるし、今までの状況が懐かしいと思って会いたいなと思うし、何よりも健康が第一ですので 학생 여러분 건강하게 지내오라고 또 적었습니다. 生徒の皆さん、健康に元気に過ごしてほしいなと思います。뭘 자꾸 주저해요. 감정이 싹 들 때 표현하는 방법은 여러 가지가 있지. 하고 싶은 것, 갖고 싶은 것, 선택의 문제는 yeah. 침착하게 slow down. 더 많이 고민해도 돼. 모든 건 good idea. 누구나 good idea. I don't know what's right, what's wrong. 너의 감각의 순서대로 나 너의 마음을 응원해. It's right, it's good, 마음대로. You can just 쉽게 생각해 like 도레미. 어렵다 생각이 내 어렵게 하지. Yeah, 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 yeah. Oh, yeah, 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 yeah. Oh. 피아노에 앉아 도레미. 손가락이 이끄는 대로 따라가 도레미. 노래해. Yeah, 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 yeah. Oh, yeah, yeah. Oh. 授業が本当に終わってしまいますね。いやー 정말 1년 3개월 1年3ヶ月間、 우리 사계절을 같이 보낸 사이잖아요. 僕たち4つの季節を共に過ごしましたよね。 누군가에게는 짧을 수도 있고 길 수도 있지만 저에게는 많은 추억이 있던 그런 시간이었던 것 같아요. 그래서 여러분들과 또 이런 기회가 있을까 싶기도 하면서 이렇게 많은 얘기를 하는 것 자체가 좀 행운 같은 일이라고 생각을 하고, 誰かにとっては短く、そして長い期間だと思いますが、僕にとってもたくさんの思い出を作った時間だったと思います。皆さんとまたこうした機会が訪れるかなとも思います。たくさんのお話をすること自体が幸運だったなと思うし、 무대 위에서 볼 때랑은 또 다른 모습으로 그리고 또 다른 이야기로 찾아오는 것 같아서 저도 매일매일 설레면서 왔던 것 같습니다. ステージ